いやこんにちは。こんにちは。今日は何をやってくれるんですか？今日はな、ついにうちの食料が尽きて腹がペコペコになっちまったんだ。おう、ここでとある食料を食おうと思う。何ですかこれ？これはセミだ。あ今日はこのセミを食おうと思う。でもそもそもセミってどうやって食うかわかんないんだが、ちょっとカメラマンの陳平の国馬さん、はい。あなたなんかセミの食い方知ってるって聞いたんだけいや、沖縄出身なんでね、ど。お、沖縄セミ食うの？戦時中はおじいちゃんおばあちゃん食べてたらしいですよ。じゃあそのちょっと食い方をちょっと今日やるからちょっと教えて。わかりました。まずセミは羽は食べれないんで、まず羽を取り除いてください。ああ、かわいそうだけどしょうがねえよな。セミが捕まえろ。みんな人間はこうやって生き物を食べて生きてるんだ。次はこのセミをチャッカマンで炙ってください。で程よく炙ったら、カニみたいな感じでその中身の身を食べるっていう感じかな。この頭の部分を取って、お、これか。そうだ。でも白い身がじゃあいただきます。どうだ？味のしないカニだ。味がないぞ。食感と匂いはカニだ。お、これが身じゃないか。いただきます。ちょっと焦げてるけどうまいわ。ほんと、いや、エビとかカニみたいな感じ。これちょっとポン酢つけてみよう。つけたらさらにうまい。いただきまーす。美味しい。もう正直マジで期待してなかったけど、美味しいわ。ちょっともっと食いたい。なんでこれ。おい、なんだよこれ。下の方開けたら、うわ、なんだこれ。卵美味しいだろう多分。いただきます。わかんないな。いただきます。プチプチしてる。本当に卵？卵っぽい。うまい。魚卵みたいな感じ。ごちそうさま。いや、セミ意外とうまかったな。みんなもセミうまいからピンチな時は食った方がいいぞ。もったいないから、この残りも全部食うぜ。全部食ったわ。いや、なんか残ってる。爪が残った。